全世界を魅了したワンナイトラブスキャンダル。経営事業はほったらかし、自分勝手な財閥御曹司のジヌク。ある日、女優とのスキャンダルを起こし、애비돈으로놀고먹으면서지주군들이잊지는못할만한데무법에먹칠래뭐아버지회사가재계수는1,2위다투는재벌것같아罰として地方のリゾートでベルボーイ修行。堅物で真面目だけどど天然なユミ。母親の結婚式でジヌクが働くリゾートホテルに。そこで2人を待っていたのは、떨어졌다고요왜사니그냥죽다너옷이그게뭐야슈퍼모델도아니고미스코리아도아니고에로배우였던게자랑이야막자랑하고싶어미치겠어결혼식から抜け出したユミと仕事をサボるジヌク、現実から逃げ出したい2人が出会った。놀러왔으면남신경쓰지말고그냥즐겨요인상떠는게침인가그거작업거는거아니니까괜히설레지말고괜찮냐고물어봐주는사람은아무도없고아까二人は自分の本音を打ち明け、やがて恋に落ちるはずだったが、どうしたらいいの？これっきりのワンナイトラブに。それから3年、あの日以来恋愛不能になり、仕事一筋で本部長にまで上り詰めたジヌク。そして夢を叶え、念願の栄養士として社内食堂で働くことになったユミ。それぞれの人生を歩む2人が偶然の再会。죄송합니다。원나잇한남자를회사에서만났는데회사를어떻게맘편히다닐수가있겠냐있어수가뻔히보이는여자할게요본부장님도시락저희가책임지겠습니다그날그렇게가버린이유가뭐야원나잇이니까미리내조좀하려고요누구도나말고이여자한테이래라저래라못한다고恋に不器用な2人の距離が近づいていく。今ノリに乗っているキャスト陣が描くワンナイトラブから始まるラブスキャンダル。여기가그나마내입맛에제일잘맞는집이에요먹어보고공부좀하라고데리고온겁니다あなたを見るとドキめくハート。きっと一緒にドキドキできる胸キュンラブコメディ。じれったいロマンス。 BS1212 ギャオにて2017年11月18日より放送配信開始。